またお会いしましたね。元気そうで何よりです。博物館は来館者でいっぱいです。こんなに人がいるところは見たことがありません。あなたの経営は素晴らしいですね。子供たちがお菓子の包装を手当たり次第に捨てたりしなければもっと良かったのですが、ほんの少しの間に半分食べかけのスノーキャンディーを3つも拾いました。そうですね。見かけたらちゃんと叱らなければなりません。本題に戻りますが、私たちが捕まえたノーバートのことは覚えていますか？シルバーメインが彼から新しい情報を聞き出したので、今回はそれを伝えるためにあなたに連絡したのです。今までずっと不思議に思っていました。社会経験の乏しい裕福な家の子息がどうして突然文化財の窃盗なんて考えついたのかと。それに彼の知識と経験だけでは知恵と歯車をバラバラのパーツに分解してロボットの体内に隠しておくといったアイデアを思いつくはずがありません。私の予想通り、彼は半日も尋問しないうちに全て白状しました。ノーバートの供述によると、博物館の展示品を狙い始めたのは、コールドフットという謎の人物に先導されたからだそうです。そのコールドフットとやらは、博物館の展示品の多くは、シルバーメインが強硬手段で個人収集家から奪い取ったもので、真の正義は文化財を人々の元へ返すことだと彼をそそのかしたらしいのですが、このようなデタラメ、おそらくノーバート自身も信じていなかったでしょう。彼は単純に自分の能力で大儲けしたかっただけに過ぎません。コールドフットは買い手を紹介しただけでなく、彼に策略を授け、顧問費用として3割だけもらえればいいと言っていたそうなので、お坊ちゃんからしたらお得なビジネスだったのでしょうね。それこそがあなたに連絡した理由です。ノーバートの話ではコールドフットは何をするにも非常に慎重で、特にシルバーメインの一挙手一投足は把握し尽くしているそうです。街で少しでも自分の噂が立つと、その途端に跡形もなく姿を消し、影も見つからないのだとか。もしノーバートの言っていることが事実なら、念のため経験豊富な民間人を派遣してコールドフットに接触し、表に引きずり出せないか試してみたいのですが。はい、誰もがあなたほどの適任者はいないと考えています。ノーバートによれば、彼は普段ゲーテホテルの部屋のドア越しにコールドフットと交流していたそうです。いつも約束していたという時間はちょうど今頃ですね。シルバーメインからの最後のお願いだと思って、ゲーテホテルに行ってコールドフットと会っていただけませんか？
またお会いしましたね。博物館は子供たちがお菓子の放送。あ、ご安心ください。私たちが捕まえた今までずっと不思議に、それに私のよそ、ノーバーとその子、このようなコールドフットは。今のは聞く。話を戻します。ノーバーとの話、もしノーバー。はい。ノーバーとシルバーメインか。何も起こらない。暗号を覚え間違えたのかな。おや、ノーバート、あなたですか。あなた、どうしてこんなに遅くなったのですか。シルバーメインに捕まったのかと思いましたよ。さっきまであなたの性格からして、逮捕されたら真っ先に僕のことを売るんじゃないかと考えていたんです。そうなったら僕は急いで逃げなければなりません。ま、もう十分に儲けることができたので、どちらでもいいんですけど。その言葉、感動で涙が出そうです。って冗談はやめてください。僕たちは共犯関係なんですよ。わかります、共犯。誰があなたと苦難を共にしたいと思うんですか。
はあ、もういいでしょう。早くマイクロフィルムがいくらで売れたか教えてください。まずい、適当な値段を言うしかない。ごまかせるといいけど。50万？あなたの弁舌でそこまで値段を引き上げられたんですか？それともあなた、ドアスコープもついてないなんてダメなホテルですね。疑われ始めてる。まずい。次の質問はよく考えてから答えないと。ところで、あることをど忘れしてしまったので教えてほしいのですが、この前歯車と知恵を解体してから隠すように教えたのを覚えていますか？結局あれはどれだけのパーツに解体したんでしたっけ？僕のお得意様ではありませんか。ここで再会できるなんて本当に縁がありますね。僕たちの友情の橋は常冬法にかかるほどだ。ですが、それはただの憶測で証拠はない。そうでしょ？あなたのせいではありません。この散歩、最近はお行儀よくしていましたから。シルバーメインキンクで見張りをしている衛兵に朝食を用意して差し上げようと思ったくらいにね。ちょっと何か言ってくれません？じゃないとすっごい気まずいじゃないですか。ここで僕から提案があるのですが、検討してみてもらえませんか？ほら、僕は最近文化財に関するビジネスでいくらか儲けましたので、その3分の1をあなたにあげるというのはどうでしょう？その代わり、今回のことは多めに見て、シルバーメインには言わないでください。惜しくも捕まえられなかったといえば、彼らも大英雄であるあなたを非難したりしないでしょう？どうですか？3分の1は大金ですよ。よく考えてみてください。僕があなたを陥れたことなんてありませんよね、お得意様。なんて頑固なんですか。あなたらしくないですよ、兄弟。わかりました。この散歩、まさか自分のお得意様の手で失脚することになるとは。
早く叱るべきところに通報してください。素早く処理した方が僕の苦しみも長引きます。逃げられるなんて。仕方ない。とにかくペラが来るのを待とう。ただいま到着しました。容疑者はどこですか？そうでしたか。相変わらずずる賢くて、わけのわからない手品が得意なんですね。彼が最近シルバーメインを丸め込み、自分は改心したと思い込ませることができたのにもうなずけます。ですが、今回の件で彼の手口はわかりました。今回はここまでにしましょう。あなたは十分すぎるほど手伝ってくださいました。今後の追跡捜査はシルバーメインの巡回隊にお任せください。どうぞ。こちらはお礼の品です。これからの旅で役に立つことを願っています。それと、もし歴史文化博物館の経営を続けたいのでしたら、私とエリスさんは大歓迎ですからね。あ、今の話で思い出したのですが、さっきエリスさんがあなたを探していましたよ。博物館に行って彼女に話を聞いてみてはいかがですか？こんにちは。今回はいろいろと助けてくださって本当にありがとうございました。おかげさまで歴史文化博物館も再び活気を取り戻しました。こんなに賑やかな光景を見るのは私が子供の時以来です。あ、そういえばお伝えしたいことがありまして、この前青い髪の男性がここに来て、博物館の支配人に渡してほしいと一枚の便箋を残していったんです。便箋はこちらに。あなたが読んだ方がいいと思ったので、まだ内容は確認していません。僕の最愛なるお得意様へ、おめでとうございます。今日という日を記憶に刻みましょう。なぜなら、あなたはもう少しで偉大なるコールドフットを捕まえるところだったんですから。ところで、博物館の経営ゲームは楽しんでいますか？これはちょっとした助言なのですが、実は僕、この方面ではなかなかのやり手なんですよ。必要があればいつでも僕に連絡してください。いついかなる時でも長谷さんじましょう。ご心配なく、僕はどんな仕事でも真面目に敬意を持って勤めますので、展示品には指一本触れません。
Thank you.
と。怖くないよ。おやすみ。私が守る。盛り上がっ、もっと。Thank you.
暗号の意思よ。対処法を考えよう。
戦闘準備。もっと。誰かな。私が守る。
Thank you.
you